平成23年4月10日日曜日9時20分 JR 呉線の砂見の駅です。あれ、うん、上上げてるんよ、そこで。うん、泳いだら人は 何時間もいる。何分もいる。それをやってみたい。自分で。なんか縛られてるよね、それ。変わらんなってる。あ、これね、ミス広島って。汗かく前に脱いどかね。もう汗かかいて、汗かいてくる。半袖になっていい？半袖になる？うん。因島大橋が見えています。先ほどの砂見の駅が見えます。9時58分です。憩いの森遊歩道の入り口がありました。はい、踊り子そうです。何そう、それこれは何だろうな。筆影山です。中央奥に因島大橋が見えています。八峰山が見えています。
その上だ。まだまだ上。だいぶ近づいたね。車で行ったらどんなんだったの。面白いね。小崎島、崎島。あ、それで。港があります。マリーナがなっていますね。10時38分駐車場です。そして波多利用者の山頂が見えてますね。何の花だ。大根。大根は白いぞ。蜂。これは蜂。毒キノコあるん、ここら辺にも。11時です。11時登っています。四国の山見えないかな。キログラム。あ、それ体重か。4キロいった、これで。11時22分、龍王山山頂です。八峰山です。尾道の方向です。あれが行く地域じゃない、秋橋が橋じゃん。ここ、これがうっすらしてからよう見えんじゃん、うん、あの社長橋が、どこだ。これ見事だね。すごいね。一番最高。ちょっとでも遅れてるね。今どこら辺なの。これは
これは毒なん？赤いテープなんなん？お、手が外ったぞ。DVD に乗る。分岐を進みます。はい、車道に出ました。竜王山を眺めています。これが山頂。12時53分、筆影山山頂に到着しました。桜が満開です。筆影山から眺める畑竜王山です。高根島です。
13時40分、下山を開始しました。14時3分です。駅が見えています。筆影山です。